役の高橋理恵です。よろしくお願いします。周年おめでとうございます。バーバラ役の紀藤あかりです。皆さんこんにちは、原神勝利のキャラクターボイスを担当。皆さんこんにちは、タルタリア役の木村良平です。タルタリヤ。上里彩香役の早見沙織です。あら